日本防衛装備庁が、ついに、本気で、自律型無人潜水機を開発に着手します。今先行深度は2000メートルとも言われる無人潜水機。今回は、この自律型無人潜水機を詳しく見ていきますね。そうそう、川崎重工業が、自律型無人潜水機で、先行深度2000メートルに成功。今では、3000メートルとも発表されていたね。昨今の兵器開発は、世界中で、陸海空のいずれの分野においても、ステルス化、無人化、モジュール化など、従来の枠組みを超えた概念が導入されつつあり、これに則った兵器が、今後の主流になるものと予想されている。ステルス化については、アメリカロッキード・マーチン社の F-22 ラプターを皮切りに、現在、航空自衛隊も、調達を進めている F-35 ライトニング2など、いわゆる第5世代戦闘機が主力戦闘機の座に収益しつつあると言える。こうした戦闘機と同様に、大型の水上戦闘艦でも敵からのレーダーの反射断面積を極力減少させる設計が進んでおり、日本の海上自衛隊の最新鋭護衛艦のもが三型等もこれを非常に意識したデザインに仕上がっている。続いて無人化だが、こちらも航空機を中心に世界各国の軍で研究、開発が進められており、既存の戦闘機に随伴させる機体としては、ロシアが S-70 オホートニクを2024年頃には実戦配備を始めるのではないかと見られている。ロシアの S-70 オホートニクは全翼形状を持つステルス無人攻撃機であり、既存の有人戦闘機による管制下で自律飛行を行う能力を有しており、同様の機体の中で世界最も早く実用化が行われると目されている。こうしたロシアの S-70 オホートニクは、冒頭で挙げた近年の兵器開発のトレンドであるステルス化と無人化の両面を備えており、有人戦闘機と併用することでこれまで以上の星空能力を発揮する可能性が大きいだろう。最後のモジュール化であるが、細かな兵器の分野でも導入が進められており、例えばアメリカ軍ではベレッタ社製の MQ-92SB からシグザウェル社製の P-320 に正式採用拳銃を変更するなど、携帯火器にもその波は押し寄せている。シグザウェル P-320 は、モジュラー式を取り入れた拳銃として、アメリカ軍の正式採用で、一気に脚光を浴びたが、これは、グリップ部分の厚みを、段階的に調節可能な上、各種装備品を用途に応じて付与できる構造を持っている。実は、こうしたグリップの厚みまで考慮された拳銃をアメリカ軍が選択した背景には、ジェンダーフリー化が進む軍において、比較的小柄な女性兵士の増加への対応という側面も大きく、新たな潮流とも言える動きだ。また、前述の F-35 ライトニング2などは、通常滑走路使用の A 型、短距離離陸、垂直着陸が可能な B 型、カタパルトを装備した航空母艦専用機の C 型とベースを同軸する機体から3種類を派生させており、これも、またモジュール化の一例だと言えよう。さて、こうした近年の各種兵器を、3つの方向性、ステルス化、無人化、モジュール化を見た場合に、日本でも、現在開発中の UUV、自律型無人潜水機について、3点目のモジュール化を推進する方針が、防衛装備庁から打ち出された。防衛装備庁によれば、来年2022年末までに UUV 自律型無人潜水機のモジュール規格を定めて、翌年2023年1月よりその規格を一般に公開することで、現在は軍事目的の UUV 自律型無人潜水機に携わっていない企業の参加を見込む。
こうして UUV 自立型無人潜水機にモジュール規格を定めると同時に、これに用いる機器の使用も共通化を推進し、それを通じて機器の生産数の増加を図り、最終的には機器そのものの製造コストを引き下げようと企図したものだ。日本の自衛隊が使用する防衛装備品といえば、近年は緩和されつつあるとはいえ、従来の武器輸出を良しとしない国としての長年の方針の影響は大きく、半ば方向的、献身的な一部の企業の利益度外視の姿勢に支えられてきたといえる。UUV 自立型無人潜水機についても、日本ではそうした傾向は顕著であり、艦上自衛隊の艦艇の建造を請け負う三菱重工業者、IHI 社、川崎重工業者等のおなじみの企業が、なんとか日本の防衛を支えるべく自主努力を行っている。今回の防衛装備庁による UUV 自立型無人潜水機のモジュール規格設定と、そこに用いられる機器の使用の共通化は、そうした一部企業への負荷を減少させ、その上で民間の新規参入を促進する狙いがあると見てよいだろう。こうした流れの中、2021年9月に山口県の岩国市に設立された国の新施設、岩国海洋環境試験評価サテライトでの各種の水中ロボット試験や評価で得られたデータも活用されると見込まれており、今後の同施設にも注目が集まっている。岩国海洋環境試験評価サテライトは、防衛装備庁の艦艇装備研究所に属する施設だが、同研究所では、すでに全長約10メートル、直径 1.8 メートルのサイズの魚雷状の UUV、自立型無人潜水機を完成させていることも公表されている。以後は、この既存の魚雷状の UUV、自立型無人潜水機に対し、モジュール規格設定と機器の使用の共通化を推進することで、その本体の中央部分を伸ばし、さらなる潜航行動時間の延長や、多用途に対応可能な UUV、自立型無人潜水機を目指す模様だ。岩国海洋環境試験評価サテライトを含む、防衛装備庁の艦艇装備研究所の水中対処技術研究部、無人航走隊連携研究室の資料によれば、水中での防衛力を強化するために、無人機の技術を導入した効率的な防御策が提示されている。そこでは、地上に置かれた司令部等の遠隔管制のもと、水上の無人機母艦を核として、複数の水中の UUV、自立型無人潜水機、水上の USV、自立型無人水上艇、空中の UAV、自立型無人航空機等を展開し、水中防衛を担うとされている。ただし、こうした各種無人機による水中防御策の実現には、UUV、自立型無人潜水機の信頼性と残存性の向上、および高度な自立行動能力が必須であり、実際の使用環境を踏まえた各種の性能評価を進めていく方向だと定義されている。ここでは、同時に、先の UUV、自立型無人潜水機のモジュール規格設定と、機器の使用の共通化について、具体的な例として、障害物監視用のソーナー技術、管制後方システム、本体制御のアルゴリズム等が挙げられている。また、モジュール化については、魚雷状の UUV、自立型無人潜水機の先端頭部を除いた、中央部分について、大きく分けて動力源となる点と、水中で使用する各種機器を用途に応じて搭載する点とが、イメージ図で描かれている。こうした未来に向けた、大きな UUV、自立型無人潜水機開発の拠点として整備、設置された施設が、岩国海洋環境試験評価サテライトであり、その実現のために、大型の実験水槽や、高度なデジタルシミュレーションを行うと期待される。
これは実際の使用環境となる水上での様々な条件を確保することの困難さや費用的にも多数回の実施が厳しいことをあらかじめに想定してのことであり、民間企業の参画とデジタル技術の活用を大きな柱と位置づけていることが伺える。防衛装備庁の曰くに、海洋環境試験評価サテライトでは、UUV、自律型無人潜水機開発に必要となる技術の多様性や進化の速さを鑑み、官民の密な協力関係、連携を築くことを標榜しているが、今後の続報にも留意すべきだろう。